今日は雨が降ったり止んだり、今はひどく降ってきました。ただいま昼過ぎ、土砂降りの雨です。今年の第1号です。秋の虫の声がいっぱいです。今日の朝ごはんです。夜明け前から釣ってましたので疲れました。今回の釣果です。小さいのが多いですが